でしょうね。かわいい。アイドル、めっちゃアイドル、ね、やっぱハート型はね、メンバーにも好きですし、ファンの方にもね、人気、いや、そういえばこれさ、あのタンバリンついてるところあるじゃん、あそこがさ、当初すごい低くて膝の位置にあって、みんなそうだったね、リハの時だよね。そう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 、踊るためにシャンシャンになるみたいな、ね、そうそうそう、みんな足に当たって足に当たってね、本番までにはあんなに上がってたんだ ね、ちゃんと上がってた、ね、ちゃんと上がってた、うん、てか奈々さんのハート型ってすごい貴重だ ね、貴重、かわいい、ゆいちゃんも見たことあるって感じ。そうそう、この二人はなんか、似合う、ね、奈々さんがめっちゃ元気に踊ってる、かわいい、かわいい。最近こういう奈々さんね、あまり見れないというか、ね、ボーイッシュだ ね、かっこいい奈々さんがやっぱ染みついてるけど、さすが、かわいい、でもやっぱところどころかっこいいね、ちょっとやっぱ表情でイケメンさは感じるけど、かわいい、でここの奈々さんかわいい、間違ったな、かわいい、なんだか私ドボンなことが好きみたい、ハートがえ、みんな行ったことある、そういえばハート型ウイルス、ある、ね、ないわ、え、ないハート型ウイルスないの、ない、ほぼメンバー経験するであろう、この楽曲ほんと通ってきてない、すごいよね、そ、逆にすごい、今思った、でも私も1年前ぐらいに初めてやった、でも、でもね、意外とね、意外とかかってし、1年目ぐらいでやってた、早いまあ王道だな、それが、王道でやってたね、ね、じゃあ今度ぜひやってください。ハート型。何かあれば。でもやってみたいなって思う。やってみたいなと思う。思うんだ、うん。バリ楽しいですよ、でも。マジ？可愛くて。いつかやりたいな。